神戸岸田クリニック公式チャンネル。いびきがうるさいとか、日中ものすごく眠いなんてことありませんか？それってもしかしたら、寝てる間にあなたの体が酸素不足と戦っているサインかもしれませんよ。まず1つ目、血中酸素濃度です。健康な人は 96% 以上あるんですけど、これが 90% を下回ると低酸素血症といって脳や心臓がダメージを受け始めるとっても危険な状態なんです。じゃあなんでそんなことが起きるのか。その大きな原因が睡眠時無呼吸症候群 SAS です。寝ている間に喉の空気の通り道が塞がって10秒以上も呼吸が止まっちゃうんですね。大きないびきが突然ピタッと止まる、これが無呼吸が起きている可能性がものすごく高いサインです。そしてこの酸素不足、放っておくと本当に危ないんです。高血圧や心筋梗塞、脳卒中のリスクがなんと健康な人と比べて3倍から4倍にも跳ね上がります。でも安心してください。CPAP 療法っていうマスクから空気を送って気道を広げるすごく効果的な治療法があるんです。詳しくは神戸岸田クリニックのホームページや YouTube を参考にしてください。